の朝。今日のうちに遠くへ行ってしまう私の妹よ。みぞれが降って表は変に明るいのだ。雨ゆずとて知てけんじゃ。薄赤く一層陰惨な雲からみぞれはびちょびちょ降ってくる。雨ゆずとて知てけんじゃ。青い純菜の模様のついた。これら二つの欠けた答案に、お前が食べる雨雪を取ろうとして、私は曲がった鉄砲玉のように、この暗いみぞれの中に飛び出した。雨ゆずとて知てけんじゃ。草原色の暗い雲から、みぞれはびちょびちょ沈んでくる。ああ、トシコ。死ぬという今頃になって、私を一生明るくするために、こんなさっぱりした雪の一晩を、お前は私に頼んだのだ。ありがとう、私のけなげな妹よ。私もまっすぐに進んでいくから。雨ゆずとて知てけんじゃ。激しい、激しい、熱や喘ぎの間から。お前は、私に頼んだのだ。銀河や太陽、危険などと、呼ばれた世界の、空から落ちた、雪の最後の一晩を。二切れの御影石材に、みぞれは寂しく溜まっている。私は、その上に危なく、立ち。雪と水との、真っ白な二層形を、保ち。透き通る、冷たい雫に満ちた。この、艶やかな松の枝から、私の優しい妹の、最後の食べ物をもらっていこう。私たちが一緒に育ってきた間、見慣れた茶碗の、この愛の、模様にも、もう、今日お前は別れてしまう。おら、おられ、一人、えぐも。本当に、今日お前は別れてしまう。ああ、あの閉ざされた病室の、暗い、屏風や蚊帳の中に、優しく、青白く燃えている、私のけなげな妹よ。この雪は、どこを選ぼうにも、あんまり、どこも真っ白なのだ。あんな、恐ろしい乱れた空から、この、美しい雪が来たのだ。生まれで来る盾。今度は小谷、わりゃーのごとばかりで。来る島なあよに生まれてくる。お前が食べる、この二碗の、雪に。私は今、心から祈る。どうかこれが、天井のアイスクリームになって、お前とみんなとに、清い資料をもたらすように。私の、すべての幸いをかけて、願う。最後までご視聴、ありがとうございました。